日華提携のちぎり、いよいよ固き新中国の首都南京に、11月1日からアジア解放の聖戦を目の当たり忍ぶ大東亜戦争博覧会が開催されました。王主席は我が支那派遣軍総司令官畑大将とともに会場を訪れ、鹵獲兵器に大パノラマに名砲公軍将兵の築いた勝利の記録をたどり、いい深き秋晴れの一日を過ごしました。